公演ありがとうございました。いただきます。めっちゃ集中して食べちゃう、ごめん、お腹空いちゃったの。弁当でかいでしょ。食欲がすごい。だって夜ご飯食べてないもん。メニューは。マスタードチキンとご飯です。めっちゃ美味しい。最近はマスタードとかちゃんと食べれるようになって、うん、大人になったね。お弁当なんかいつも以上に豪華でした。今日やばかったよ。うん、これハニーマスタードです。マスタードも食べれるようになりました。食べてると喋れないから手振ってる。ねえね、遅く食べれないの。あったらむくまないように。遅いけども、うん、今日はじゃあ褒めて。歌いじゃなくても口動かしちゃうんだよね。手の回復。なんかそう。あ、そう、配信ね、めっちゃ見ます私。カメラ目線すごいよね、逆に自分の。カメラ抜いてもらいたいか。みんなコメントしてくれてるのに。あんま返してなくてごめん。今から寿司食いいの。カメラ友達、そうなの。抜かれた時のカメラ目線は大体覚えてる。あと大体来るって分かるんですよ最近。昼公演はちょっと迷ったけど、大体夜になったら、ああここだみたいなやつが分かるのね。もうでカメラが向いてくから目線をチラッとするのがあんま好きじゃないよ自分は。だからカメラを向くときはめっちゃカメラをぶっと見たいの。
なんかね、そう、ああみたいな感じで気づくカメラ目線があんま好きじゃない自分のね。だからそう、でもお客さん見るときは見る、カメラ割りのところでも。うん、こだわり、モカのこだわり。あんって言ってる人がいる。枝豆あげる。はい、どうぞ。ひどい。いらないの？じゃあ、うわ、タケノコだよ。はい。じゃあね。米粒一個だよ。ひどい。って素直にあんってできるほどこれもうねえフレッシュになれないの。いい表情してた、やった、ありがとう。感想伝えるのは話しか言っちゃう。そうね、一番は伝わりやすいかな。メール返信とかでも嬉しいし、もちろん楽しそう。いつでも返信ですか。公園可愛かった、もうありがとう。マイ弁当、ハニーチキングリル弁当、ゆり公園参加して可愛かった、ありがとう。今日はちょっとね、大人っぽい、あの今はハーフツインなんだけど、お昼は大人っぽい負けのももちゃんでした。うん、よくね、友達と遊びに行く時の負け方、今日。あ、音出なった、ちょっと何してくれてんのよ、私のスマホ。ちょっと直してって感じだよね、みんな。うんふん、なんでなるんだろうね、このバグ。そう、直した今。大きな弁当、うん、でもこんなには食べれないかもしれない。うんね、寝ないと多分もう体が持たないと思うの。そしてね、撮影の後にまたもう一個あって、で、明後日はフェスなので、ちょっと体力を温存させないと。
今日のガラポンでもちゃんのサイン、おありがとう。寝れるときに寝く、そうだよ。今日はね、本当体力的にはマジでやばくて、なんかそのちょっと最近ずっと東京にずっと住んでたから、ずっとでもないけど1週間4日間ぐらい、今3日目か、まだ全然だった、全然だけど、ちょっと7月からずっと忙しかったけ、今日はね体力的にやばいって思ったんですけど、でもあのアドレナリンでね、本当にアドレナリンで生きていけると思う。可愛かった？うん、思春期のアドレナリンが出る。チュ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 。私エナドリ？今日私ブドウのサイダー飲んだよ。クリアファイルもちゃんと何かの縁かな。ふふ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 。アドレナリン切れた後は、今はもう多分切れてるけど大丈夫だった。東京公園行きたかった、また会おうよ。ちょっとコメントをね、こう戻りたいのに、これを倒れそうで怖い。うん、お肉が大きいのか、もーちゃんがちっちゃい。でもこの私が噛みついてないお肉は結構大きいですよ。ほら、これまだ食べてないよ、この子は。喉が鳴りそうだった。素敵な声ありがとう、ありがとう。また早く見たくなりました、見に来てね。そのお肉1000円でください。1個1000円なの。めちゃマスタードちょっとのっけてるもん。さ、なんか濃い味があんま得意じゃないから、ちょっと薄くしてる。これ最後の最後も言っちゃってた。何あれ、なんだっけ、一列のやつ最後の。私は今日ねアフタートークの話をしてるときに、最後誰かなみたいな話をしてるときに、今日のアフタートーク全然ももたちじゃないのに、アフタートーク全然ももたちじゃないのに、うんみたいな、お互いで、え意味みたいな感じで、初見です、いらっしゃい、待ってた。全然アフタートークじゃないのにね。うん、めっちゃねファンの方からしたら、それを見たファンのから、え、私まさかサイモンなんじゃねって絶対思ったと思うんですよ。でも違うんです、全然。ごめんなさい。お見送りはありましたよ。もうね、お見送りはね、全員に私に目を合わせてっていう目で見てたんですけど、これがあんまり目が合わないんですよ。
だからお見送りは私にも目を合わせてくださいでももかは最後の方だからさなんかさなんか最後だからなんかよそみさんが多かったってよりはもう最後やけんみんみたいなあのなんか最後まで多分ちゃんと見とったらねなんかあのぶつかるっていうか前のなんか行く道みたいなのがなんかわからんなるんよねだから最後はそういうこけないようにみんな前を向くんですよでもそれは仕方ないことだとは思うよねだって危ないじゃんそうだけどあのこけない程度に私の目を見てね私もめちゃくちゃ目を見てるからそうなんか順路が分からんのよねあのこけない程度に私の顔を見てくださいどういう人になったのいや転んじゃダメだよ痛いよ結構そうやって気をつけながらフフ私はねもうほんまに誰でもねめっちゃ目を見てるのでうん合わせましょうぜひちょっと一回置きますねむしろこけたいこけないでこけないで危ないからん怪我しちゃうよ骨折しちゃうよアップも固定されてもかかでもちみたいありがとう怪我しないようにそう最後だからねみんなのねつまずく姿をめっちゃ見るんですよ私はほんまにその時あっっていう私もなるんよねああーみたいなやばいあのつまずいてる大丈夫かねみたいな感じでもういつもそう心配になるのでこけないようにめっちゃ見るからつまずいてる方では読んでいくよ仲裁のスティエンシオンステエンシオンさんありがとう12位のジェタンさんありがとう公演お疲れ様明日のサチュアンファイト頑張ってきますありがとう寝ようと1分11位のタロイモさんありがとう10位のヤマさんありがとうおもちゃの新たな魅力発見ありがとうキリンの福ちゃんありがとう花田公園でおもちゃに会えて幸せな一日でしたおもかも嬉しかったよありがとう8位のハッシーさんありがとう喜んでておもちゃの最高に可愛かったありがとう嬉しい7位のアオさんありがとう6位のケイスティンさんありがとう最高の公演だった遠い席で満足だったありがとうね嬉しかったよ5位の現場監督さんありがとう肉よこせいやはいのやっぱりもちゃんです当たり前ですありがとうまた待っとるねん3位のゆうきさんありがとう昼公演最前列でもっちゃんを見れて幸せだったおおまた会おうねありがとう2位のとしさんありがとう2公演お疲れ様連休中はもうか不足なら結構いてまた会おうね待っとるね1位の TUX さんありがとう間に合ったおやすみごめんねバイバーイ